こんにちは、長生きの藤川です。今日もですね、介護についての新しいニュースが入ってきましたので、皆さんと一緒に読んでいきたいと思ってます。今日はですね、処遇改善の新しい制度の、大体の要件が出てきましたので、これについてお送りしていきたいと思います。それではどうぞ。はい、ということで、処遇改善加算なんですけれども、今年の2024年の介護報酬改定の大きな目玉の一つになってます。処遇改善加算がですね、今まで処遇改善加算、特定処遇改善加算、ベースアップ等支援加算、この3つに分かれてたものが1本になるんですよね。介護職員等処遇改善加算ということで一本化されます。それに伴って加算率も上がってまして、訪問介護でいうと、以前の処遇改善の、3つを全部取得してた一番高いもので 22.4% のところが、今回の加算率で 一番高いものを取ると、24.5% と、まあ、2% 強上がっているということで、まあ、かなりちょっと強い処遇改善加算になっているなというところです。それについてのですね、まあ、詳細なんですけど、実際もう3月を超えてるんですけど、まだ申請が始まってなくて、細かなところがまだまだわからないことは多いんですけど、とりあえず厚生労働省からですね、動画の概要欄にも入れておくんですけれども、プレゼンテーションが出てきてましたので、それについてですね、簡単な解説を加えながらご説明をしていきたいなと思ってます。まだちょっとね、法律の理解が追いついてないことと、解釈もちょっと進んでないので、ちょっと誤った情報になるかもしれないんですけど、その辺ご容赦いただけましたらと思ってます。まあ、あくまで最新情報ということですね。まずこの新しい処遇改善加算なんですけど、1から4までの4段階になってます。1が一番高い処遇改善加算になってますよね。で、それぞれの要件の中で、いくつか、この要件を満たせば1であるとか、この要件を満たせば2は取れるよというところで、だんだん難しくなるわけですよね。要件をたくさん満たせば、1の一番高いものを取ることができるようになると。まあ、そういうことで、今まで3つに分かれてた時には、それぞれ要件が違ってたり、ややこしかったものが、まあ、一本化されたんで、多少は楽になったかなとは思ってます。で、要件が実際どんなのがあるかっていうのを簡単にご説明をしていきます。まず一つ目が、キャリアパス要件です。これもですね、職員さんがどのようにして自分のキャリア、まあ、給料を上げていったり、役職を上げていったりすることができるかっていうのを可視化していきなさいよということです。まず一つ目が、任用要件と賃金の体系を、定めましょう。二つ目が研修を実施してください。三つ目が昇給の仕組みをちゃんと書いてくださいね。四つ目は、改善後の賃金額をですね、施設内や事業所内に一人は440万円以上の職員を置いてくださいね。そして、5番目がですね、一定数以上の介護福祉士を置いてくださいねっていう、この5つがですね、キャリアパス要件になってます。一番高いものを取りようとすると全部必要なので、まあ、事業所の中に440万円の人もおって、介護福祉士もおってですね、昇給の仕組みや任用要件も分かった上で研修を実施すると。それまでいけると、1が取れるという形になります。続きまして、長生きでは、ヘルパー募集しております。青山さんも一言、ヘルパーさんに来てほしいにゃん。44。続きまして、月額賃金改善要件、これがね、めっちゃややこしいんですけど、新しくできたものなんですけど、これ何かっていうとですね、処遇改善の加算でもらったものを全部ボーナスで渡しますっていうのが結構他の事業所もあったんですけど、それはやめてくださいねっていうことです。一定数の金額を常にですね、毎月支払われる給料の中に織り込んでくださいねっていうのが、この月額賃金改善要件です。具体的に言うと、一番下の4の加算の半分ぐらいの金額に関しては毎月の支給にちゃんと入れてくださいねということになってます。あと、前回のベア加算、ベースアップ等支援加算を取ってなかった事業所に関しては、その分もですね、基本報酬の方に入れてくださいねっていうのが、今回の月額賃金改善要件になります。まあ言ったら、もうボーナス支払いはやめてねっていうところですよね。うん。
そして、三つ目です。職場環境等要件です。これ前からあったんですけど、六つの区分がありましてですね、まあ、いろいろと細かくあるんですけど、入職の促進とか、キャリア、資質の向上とかですね、両立支援。で、腰痛を含む心身の健康管理、生産性の向上、やりがい、働きがい、みたいな形の6項目なんですけど、これは今までもあった分なんですけど、それも、今回の要件に入っております。で、この3つですね、キャリアパス要件と月額賃金要件と職場環境等要件、これが全部、できたらですね、加算が取れますんで、一番高いものを取ろうと思ったら全部、実行しないといけないと。ただですね、今回の令和6年度ですね、2024年度に関しては、やる気はあるよっていう報告だけで取れるみたいです。ですんで、まあ、どの事業者さんもとりあえず1取れますんで、やる気はあるという報告だけをして、取っておくのがいいのかなと思います。ただ来年度以降、それは、ちゃんとですね、やっておかないと、処遇改善下げないといけなくなりますから、そのあたりは気をつけていただきたいなと思っております。今回のこの加算なんですけど、実はですね、提出期限が決められてまして、計画書の提出が4月15日、今日動画を撮ってるのが3月15日なんですけど、大阪府も神戸もですね、どこもですね、まだこの書類、申請用紙すら開示されてない状態です。厚生労働省の方には申請用紙出てたんですけど、ちょっと、その各行政の対応がまだまだやっぱ追いついてないっていうことで、4月15日まで、僕は、めちゃくちゃ短い時間で計画書を作らされるんではないかって今からビビってるところなんですけど、毎日寝れないんですけれども、まあそういう条件もありつつですね、まあ、一応処遇改善の詳細が大体分かってきたかなというところで、厚生労働省からのですね、リーフレットがありますので、この動画の概要欄に、URL を貼っておきますので、そちらからご覧いただきましたらと思います。あと、処遇改善加算と新しくですね、今回2月から5月までの処遇改善支援補助金っていうのもあります。これに至っては僕の方で全然把握ができてないんで、また新しい情報が入り次第、皆さんにお伝えしていけたらと思っております。こんな感じで、今日は終わらせていただきます。この動画が良かった方は、高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。そして、株式会社長生きでは、一緒に働ける、介護職員さんを募集してますので、動画概要欄からホームページでぜひ応募していただけましたら幸いです。皆さんの明日が幸せでありますように、また次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。